はい、も結局です。今日ですね、ウイニングポスト9、2022続きやっていきましょう。1998円、1月1週から難易度スペシャル、引き継ぎなし、お守り使用禁止の縛りプレイでやってます。さあ、この辺はどうしますかね。一気に進めたいですよね。まあ今ね、闘争多いんですよ。こんな感じで。まあ、結構いるんですよね。ただ、テンポよく行きたいので、ちょっと飛ばしていきましょう。まあ、確認したいレースもないですし、まあ、とりあえず1月4週。シンキングとリファールが勝ってましたね。シンキング。リファールはこれですね。これはマイル3冠狙ってます。で、ケーキングゴールド、これね、いやー、海外厳しいよね。この能力じゃスピードが足りないですからね。海外やめよう。マイナス400、まあちょっときついけど、いきますかね。まあ国内ローテでいきましょう。はい、こういきます。まあ普通やね。普通のローテで。さあ、あとはシンキングが勝って、まあ、シンキングはそこそこやね。はい、じゃあ次はね、2月4週まで行こうかな。リファールちょっと確認したいか、これ。2月2週にします。ケーキングクレア、クレアイージー、クレアドレス、クレアリファール。クレアどんだけ出るん。クレアリファール。闘志持ってるのはこんな感じか。まあ使う必要ないよね、ここは。はい、ネクスト。クレアドレス2着か。キングヘロいます。で、ボルドエンペラー。まあこの辺には負けないと思います。グッドネススケール先頭、外からレアリファール、ここで先頭。よし、いいね、来てますね。はい、OK、勝ちました。ゴールドエンペラー、そしてキングヘロー、まあ、予想通り。見事一番人気に応えました。よし、OK。スーパーフリート、クレアアンガール。3月。あ、でもゴールド3冠ちょっと見たいっすね。スペシャルウィークと激突やね。で、皐月賞はセウンスカイスペシャルウィーク、キングヘイローと激突。いいね、楽しみですね。まあ、3月2週まで行きましょう。
K キングアウェイ、まあこれちょっとローテ変えてもいいね。このローテ厳しいね。キングクレア、K キングクレア、クレアイージー、キングクレア、まあ、こいつはポチポチなんですよね。あーゴールドさんか、そうか、ミヤイさんこっちっすね。まあ怖いのはスペシャルウィークです。ゴールド3冠とりあえず投資は必要。 OK、 これで OK ですね。で K キングアウェイ、ちょっとローテ変えようかこれ。まあ海外で戦っていきたいんですが、1700いく？根幹距離持ちなんですよ。ちょっと変えようかな。3月2週。キングクレアか。疲労は大丈夫。ちょっと国内戻るか。ね、こんな感じでいきましょう。間違えた。はい、とりあえずこれで。で、この後、また海外行きましょう。まあ、BC クラシック目指していくって感じで。行きたいなと思います。まあ、とりあえず根幹距離で戦います。はい、 OK、 じゃあ進めましょう。Kキングアウェイ3着、キングクレア、お、やってくれるんじゃない？いいじゃん勝ちました。まあどっちか勝ってくれればコンサートボーイがいますね。オッケー、ケーキングクレア。さあ、まずは皐月賞。皐月賞じゃない。皐月賞目指す。まあ、ダイジェストで。オッケー、でもこれは勝ちましたね。よし。オッケー、ここは勝ったか。ゴールド参加、先頭だ。ゴールド参加、1着、2着はスペシャルウィーク。ただウィニングポストね、スペシャルウィークはめちゃくちゃ強いですからね。まあ大体3冠持っていくんですよ。自家製サンバを走らせない場合は、実際は皐月賞はセイウンスカイが取ってるんですよ。セイウンスカイ1着で、で2着がキングヘイローで、3着スペシャルウィークなんですよ。でダービーはスペシャルウィークが取って、菊花賞はセンスカイが取ってるんですよ。ただね、そうはならないんですよね、このウィニングポストの世界は。まあ、とりあえずゴールド3冠でどっか取りましょう。三冠は取らせん。皐月賞はね、なんかまあちょっと厳しい感じするんですけどね。ダービーか菊花賞の方がありそうやね。取ってくれそうな気がする。まあ頑張ってほしいですね。はい、進めましょう。シルシマル、まあファレノプスに勝てないですね。アンガールライフ、 OK、 勝ちました。いいね。エイコンアウェイも勝ちました。はい、とりあえずいろいろいきます。
おお、絶好調だね。全勝か。まあここは確認することはないっすかね。はい、いきましょう。キングクレア、そして K キングアウェイ。あ、いいね。キングクレア勝ちました。調子いいじゃん。アンガール覚醒、勝ったか。さあスーパードレス、もう大差ゲンか。一番人気2着スーパードレス、サツチョいっとこ。クレアンガール2着、キングシャレの子が勝ちましたまあ自家製産馬が勝ったということで OK ね。はい、Kキングゴールドいきます。そうやね、まあちょっと能力厳しいけどね。シーキングザパール、そうか、シーキングザパールに乗ってるんですね。そうやね。じゃあまあ、ちょっと岡部さんに任せますか。しるし丸、しるし丸じゃねえよ。Kキングゴールドです。はい、 OK。 当社ね、まあでもこれでもね厳しいね。マイナス400っすからね。マイナス400って結構でかいんですよ。プラス400よりはマシっすけどね。え、シーキング買ったん？マジ？え、だいぶやれる子じゃない？シーキング、お、いいじゃん、いいじゃん。調子いいよ。2番人気。まあ、でも、シーキングザパールかな、これは。マイネルマックス、ワシントンカラー、藤野真剣王、シンコーフォレスト、ブロードアピール、マサラッキー、エイシンバーリー。エイシンバーリー、先頭。しかし、その差はわずか。粘り込めるか。エイシンバーリー、先頭。外から勢いよく、シーキングザパール、先頭。あと200メートル。後続を大きく引き離しました。2番手はエイシンバーリー、シーキングザパール、今ゴールイン。まあ頑張ってましたね。2着はペイキングゴールド、シーキングザパール、素晴らしいパフォーマンス。はい、これはね、頑張りました。さあ、ヨーク誕生。お、クレアか。クレアの系譜これっすね。キングエイコン、ゴリゴリの自家製産馬。キングアックス、スーパーストーリー、キングエイコン、まあ、結構ね自家製産馬つけてるので。あ、トニービーね。
ンガール欲しい。もういい感じか。よし。まあまた楽しみですね。エアグルーヴか。そうやね。そうやね。エアグルーヴね。オッケー。さあ、来い。王道路線開幕。気高き女帝。ただこの時代はね、まあこの年代は根幹距離はエアグルーヴ、非根幹距離はサイレンススズカがまあ硬いっすかね。よし、まあとりあえず当初 OK。 ただエアグルーヴには勝てないっすね。スーパードレス、距離適正とかいいっすけどね。1800、3200は最高っすけどね。あと殺虫のはこれか。まあ一応いっとこ。出すだけ出しとこ。はい、OK。イーブン・リファール、ガベル、クレアスキー。お、クレアスキー勝った。いや、クレアスキースピードあると思ってるんですよ。ちょっと後で確認しよう。あー、エアグルーヴやな。まあそうっすよね。スピード A で勝てるほど甘くないよね。2着はテイキングゴールド、見事に勝ちました。エアグルーヴ、はい、さすが。ステイゴールド、サイレントハンター、サイレンススズカ、石のサンデー、シーツが並んでますね。さあ、アンガールハイツ、そしてステイヤー、クレア、シルシマル。まあファレノプシスが強いですね。サクラマウ、可憐な戦い、鉄板ホース、はい、ファレノプシス。やっと勝ったね。あ、まだスピード出てないですね。パワーは D か。どうなんでしょうね。S とかはありそうっすけどね、これ。さすがに S はないか、これ。こんな感じで。いや、あるかもよ。遅めで印ありはね、やっぱ結構期待できるんですよ。アンガールハイツ、ステイヤー2着。まあコツコツやってるって感じやね。はい、まあまあこれは OK です。さあ、取りたいのはここっすね。ゴールド3冠頼むぞ。ガベル、リファール、 OK。 サツキショー、一番速い馬が勝つ、親子制覇へ、ゴールド3冠。実際に取ってるのはセオスカイ、キングガベル、イーブンディファール、一番人気はゴールド3冠で、天馬トレダム2番人気。
キングシャレの子ね、自家製サンバスね。でスペシャルウィークやね、セウンスカイは人気ないね。クレアアンガール、キングヘイロー、オッケー、行きましょう。ダイジェスト、セウンスカイ先頭、1からスペシャルウィーク先頭、残り 200m を通過してスペシャルウィーク。まあそうっすよね、スペシャルウィークやね。2番手はクレアアンガール、スペシャルウィーク1着、スペシャルウィーク完勝。2着はクレアアンガール、3着にゴールドサンカップ。2着クレアアンガール、スペシャルウィーク、アンガール頑張ったね。そう、まあ大体こんな感じなんですよ。セウンスカイはねちょっと厳しいんですよね。まあどっか取りましょう。33億か。ロンギも欲しいけどね。まあいろいろ立てたいんですよね、まだ、まあ、こんな感じですからね。まだまだ時間かかります。スタッフはこっちにしとこう。よし、これで OK と。さあ次はクレアスキア、これで OK。 5月2週まで進めますかね。しるし丸、いや結構なんか調子落ちてますね。アンガール、あとは覚醒か。でクレア星ね、まあ本当はねちゃんと決めないといけないですからね。ただこんだけ決めていくと、まあ、だいぶ時間かかるんですよ。でまあある程度で一応使っとくか。よし、スーパードレスはこれで OK です。じゃあ5月2週まで進めます。ケイキングアウェイ、エイコンアウェイとか勝ってましたね。いろいろやなこれ。とりあえず多いな。K キングアウェイ、まあ国内はね、まあこの能力あれば十分ですからね。ガベル調子落ちてる。アンガールハイツ、まあでもこのままいきましょう。ゴールド3冠か、これ投手使いたいですね。もういっちょ、
はい、これで OK。キングシンキング2番人気、人気あるね。リアルクワイエットか。オールドトリエステ先頭、外からコロナドクエスト先頭、キングシンキングまだ後ろ、ちょっと厳しいか。残り 200m、 リアルクワイエット先頭だ。2番手はコロナドクエスト、リアルクワイエット先頭だ。まあ悪くないけど、まあちょっと足りないっていう感じですね。3着にビクトリーギャロップ、勝ったのはリアルクワイエット、見事な勝利です。まあ歴史変わらずですね。リアルクワイエットが取りましたね。はい、歴史は変わりません。 OK。 まあネクストで、おお、2着。まあちょっと見ますか。キングオブキングスか。ダイジェスト。前はエンゼリー、まだ粘っています。ここで先頭が入れ替わりました。キングオブキングス、エンゼリー2番手に控えました。キングオブキングス先頭、さあアンシェーディッドアンドレ一気に来た。残り 200m を通過して、先頭は変わってビクトリーノート。2番手はここは良くなかったっすね。次取らないといけないです。アンガールハイツ、スーパードレスが勝った、ステイヤ勝った、エルコンか。そうでしたね。ダイジェスト。エルコンドルパサ先頭、リードは2馬身から3馬身、内で食い下がるレアシャグール、ゴールド三冠まだ後ろ。エルコンドルパサ先頭、後続大きくちぎれました。残り 200m、 これは完全にちぎれた。2番手はゴールド三冠、後続は大きく離れた。完璧です。圧倒的な強さを見せました。まあ言うことないよね。3着にエリノコロシアン、壇上お見事。 G1 の大舞台で、まあエルコンは最強っすからね。勝ったのはエルコンドルパサ。スピード77の怪物エルコンドルパサ。クレアアンガール、アンガールライフ、キングクレアでガベル、クレアスキー、クレアリファール、ここ勝たないといけないです。あ、こっちはいけるかな、メンバー的にもね。あ、もちろん海外の私立いるんですが、さっきよりは戦いやすい。ビクトリアマイル、勝利の女神となれ、輝きは海を越えて。シーキングザパール、このどこ行ってもさ、結構レベル高い手術が来る感じ、いいね。楽しいっすよね。まあ今までもそうだったんですが、今ちょっとさ、自家製さんは厳しいんですよ今。少しね。まあ、ドレスとか結構レベル高いんですが、特性がメインでちょっと苦しいんですよこれ。まあ青いはダートですし、芝の話ね、芝がね、まあちょっときついんですよね。まあこれがまた楽しいですね。さあ、キングクレア、いいね。クレア絶好調じゃない。さあ、ここ勝たないといけないです。ザール、ザールに勝てるか。日本と世界意地のぶつかり合いだ。グロリアディレクター先頭、残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。最後の追い比べ、先頭はクレアリファー、内からザール、残り 200m、 クレアリファー余力は十分か。
よし、ここは取りましたね。オッケーオッケー。とりあえず一つ目、2着ドリームウェル。エイコンアベイ、オッケー。ケーキングゴールド2番人気、1番人気はシーキングザパールで、ドーベル、まあ競泳マッチ、エイシンバーリン、まあシーツ並んでるんですが、もう敵はシーキングザパールだけです。ダイジェスト、エイシンバーリン先頭、リードは1馬身から2馬身、プロモーション2番手、手応えはどうか。シーキングザパールまだ後ろ、懸命に前を追っています。残り 200m。 いやゴールド苦しそうやな。ドーベル来ましたね。メジロドーベル、シーキングザパール、この馬で決まりか。シーキングザパール今ゴール、段違いの強さです。ドーベルに初めて負けたね。ドーベル三着にテイキングゴールド、ライバル同士まさに意地と意地のぶつかり合いでした。この一戦を制したのはシーキングザパール。シーキングザパールはね、3連敗ね。まあこのスピードじゃね、勝てないですね。さあオークス、まあここは取れればラッキーくらいな感じですかね。はい、ファレノプス。まあ次回クレアリーファールが三冠取れるか、マイル三冠楽しみですね。ということで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。